壊れてるおもちゃってないの？なんで？壊れてるおもちゃ、なんか壊れてるの。そう。これは壊れたけど、でもこれでもさ、いけるから。はい、いけるいける。これがね、本当はこれで進むねんけどな、これやらんくてもできるから。ああ、下から上げてくるのね。そうそうそう。うん、ですね。これはね、こっちは走るかな。そう、リモコンが壊れてる。リモコンをキャッチする棒みたいなやつが折れた。いろんな本物ちゃうけど、いろんなもの洗濯みたいなのができる。動かないけど、これの洗濯するやつをもう捨てちゃったからさ。おもちゃ壊れたらどないする？取り役はお母さんやから。うん、お母さんはほとんど壊れたものを捨てます。翌朝、そのおもちゃはゴミに出されていました。こうして捨てられるおもちゃは年間どのくらいあるのでしょう？京都市の2010年の統計では、家庭から出るゴミのうち、燃やされるゴミが21万6000トン。その中で、おもちゃの占める割合はおよそ 0.25% と言われています。年間およそ550トンものおもちゃが捨てられているわけです。全国なら大変な数字です。その大半が直せば、まだまだ使えるおもちゃです。2011年3月の東北大震災の際、多くの子どもたちがおもちゃを失いました。その子どもたちにおもちゃを贈ろうという運動が高まりました。それを機に奈良県でもおもちゃ病院が誕生しました。では実際におもちゃ病院とはどんな活動をしているのでしょう？この日は町のイベント、なたね祭りの会場に、この町で初めてのおもちゃ病院が開設されました。病院がオープンすると同時に、子ども連れのお母さんたちがたくさん壊れたおもちゃを持って集まってきます。時間ってどれぐらいですか？ちょっと開けてみないと分かんないです。一回りして帰られるときに寄ってみてください。それまでに済めば携帯で電話します。上がらなくなってしまってだけ。はい。駅が引っ込むんです。はい、引っ込まないと行かないので、はい、ここは行かないんですけど。はい、手で回すんですね。はい、手で回すんです。で、ここの音になったらここにあのバスですので、そういったとこあるんで、どこが今通れるかっていうのは。ランプで分かるようになってるんですけど、手で動かし持って。それもランプはつくんですね。まあ、一応あの電池を入れてあるんで、ちょっとあのおもちゃ直してね。頑張るね。じゃあ壊れたの。壊れちゃったの。こうしたおもちゃを直す人をおもちゃドクターと呼んでいます。現在奈良県で活躍中のおもちゃドクターは約50人ほどです。その人たちが互いに協力し合って、毎月定期的に10カ所ほどでおもちゃ病院が開かれています。OK ですね。どうせはないもんな。意外とな、やられるの。こうして捨てられるおもちゃを少しでも食い止めるためには、まだまだドクターの数は足りません。そのため新しいドクターを養成するための養成講座が開かれています。これは今年5月、
葛城市で開催されたおもちゃドクター養成講座の様子です。葛城市を中心とする27名が参加しました。ドクターの一つ、1日半ですけど頑張ってください。お願いします。それではもう早速講師にお任せしてやりたいと思います。そんなことで実はですね、おもちゃ料理って講師はおもちゃ病院の理事で、全国のこうした養成講座を回っておられるようですよ。ボケ防止というか、もう一つは地域で特にこの葛城市ってまだおもちゃ病院ないとおっしゃってるんで、皆さんでコミュニティを作る。ちょっとそこにお子様が、あるいはお母様が集まって、皆様 その交流の場になるというんで、これは楽しいですよ。毎週1回とか、ちょっと前向いたらお子さんが、明日おもちゃ病院ではね、お弁当作ってあげるから行ってらっしゃいっていうね、それまでは散歩行ってらっしゃいって言ったら、奥さんがおもちゃ病院って言ったら、行ってらっしゃいっ て言って、だんだんマスコミと取り上げられたりすると、新聞に載ってましたとか、だんだん有名になってくると、ますます楽しい、元気で。初日はおもちゃの基礎知識と、修理の手順や道具について教えてもらいました。翌日2日目はいよいよ修理の実習の日です。まずは修理に必要な用具を作るようです。電子回路、青い方で緑色裏側してると思うんですけど、緑色の方が表で、いわゆる裏なんですけど、そこからもスピーカーで一定線が一本出てますでしょ。今切った線、何していきますか。動かさなくて、いいですか。テカって状態が一番理想なんです。慣れないハンダ付けに戸惑ってる人もいましたが、皆さんとても上手です。いよいよおもちゃの修理に挑戦です。電池を交換しただけで直ったようです。ラッキー、修理完成第一号です。これはどうしたら動くのかな。だから遊び方を知らないとダメ。それこれ遊びなんですよ。手作りでこれね。これは自分で作ったシャボン玉を飛ばす機械だそうです。飛ばすイベントでやってましたよ、この前の。皆さんにこの養成講座を受けられた動機について尋ねてみました。勉強したいなということで、入会したんです。子供がもう好きでね、おもちゃ直していて、孫だけじゃなくて子供が言うてきよるときあるんで、こういうおもちゃの病院があるなら、いっぺん受講してみようというのが第一歩ですね。若い子が年取って、ボケを少しでも長くボケないように、やっぱり努力。そこでおもちゃちょっとでも直せたらなっていうのがあって、このおもちゃドクターの養成講座を受けました。もちろん自分でも結構直すのは好きなので直すんですけど、はい、やっぱり電気製品って怖いので、やっぱりちょっと習えて今回良かったなと思ってます。もう葛城でおもちゃ病院開けるっていうのが見えています。でもう活動が始まっていると思いますんで、今日おもちゃ直してご覧になって楽しいでしょやったぞっていう感じしますよね。
おもちゃを修理した人で受け込んでる人いないと思うんです。みんなシャキッとしてで口が立ちますね、腕が立ちますね。そんなことですので、ぜひこの地域でボランティアって本当素晴らしいもの。壊れたおもちゃを直すって結構楽しそう。おもちゃ病院も午後を過ぎると預かったおもちゃがどんどん修理が進んでいます。新米のドクターも先輩たちの技を見て勉強していくのだそうですよ。なかなか奥は深いですよ。はい、頑張って。そうか、バラすの30分やな。あ、もうなんかこの時だ。来たやん。で、修理が30分、込み上げるの2時間やな。渡辺さん10分。あ、ほい、4時間、今日4時間やね、これは。いや、意外とね、来客、お客さんやな。お客さんが多くてね、やりがいが、やりごたえがあるな、思いましたが。だから、まあこれに限らず、また次回もね、楽しみやと思います。今日いくつぐらい直していくつぐらいですか？3つ直して1つ持ち帰ります。だから一覧表を作りますか？今日は葛城市で初めておもちゃ美容院をやりまして、10時から3時までで35件おもちゃを修理してほしいという依頼が来まして、今こうしておもちゃをみんな修理しているところですね。私たちのおもちゃ病院は、3年ほど前に始まりまして、今会員が奈良県内で、約50人います。で、年間10カ所のおもちゃ病院で毎月1回ずつ回りながら修理をしていて、去年1年間でだいたい2000個おもちゃを修理しました。おもちゃの 90% ぐらいまでは治ってお手元に返すことができてまして、その治ったおもちゃを見た時の子どもさんの目の輝きというのが本当に可愛らしくて忘れられません。これからもまた引き続き続けていきたいと思います。よろしくお願いします。で、ワンちゃんは？ワンちゃんはまだ入院、4月入院。ワンちゃんだけ入院だ。あれ、ほうちゃん剣、ほうちゃん剣動かして。言ったね。はい、大丈夫でした。すいません、ね、ありがとうございました。どういうの、ね、もうじゃあよかったね、ありがとうございましたって。トーマスも走らせますって。ありがとう。恥ずかしい。よかったね。おもちゃドクターってボランティアですよ。おもちゃを直すって結構楽しいし、やりがいがあるしね。その上、こんな笑顔がもらえるなら、私もおもちゃドクターをこれからの生きがいにしていこうかなと思いました。